今日のファッションチェックなんですけど、まあ、いつもはユニクロのスウェットにいつでも脱ぎはぎできるスケッチャーズみたいなやつを履いてるんですけど、あとユニクロのダウンジャケット、今日はちょっとボーイを歌うということで一丁羅の革ね、ラムレーザーボタンとチェックとということで、その中にこれだけだと意外と革ちゃんで寒いから中に MA1 ブルゾンっていうのが MA1 っていうフライトジャケット、あとユニクロのジーパン、ブラックジーンズ、あとスーパースターの黒、あとグッチのマフラー。これ金借りでね、金借りでというかメルカードでこれ買ったんだけど返せなくなって今電話来てます。いつ返せるんだって。で国を訴えてるんで、そのお金が入ったら一括で返すつもりなんですけどって言ったら、まあちょっと話聞いてくれて、ちょっとみんながしっかりしてね、ちゃんとした国を、法律をちゃんと守る裁判所を作ってくれないと、警察機関を作ってくれないと、私いつまでたっても2度目の自己破産をさせられるっていう、そういう状態なんですね。グッチの時計も売ってこれになりました。アマゾン3000円。これすごい軽くていいですよ。ローレックスなんかより全然いいですよ。